おととい愛知県豊田市で車に駆け寄ってフロントガラスを叩き割るなどしたとして無職の男が逮捕されました。飯崎隆容疑者はおととい女性が運転する軽乗用車に駆け寄りフロントガラスを叩き割るなどした疑いが持たれています。女性2人に怪我はありませんでした。